年間1800人ぐらいです。これは
ずーっと横ばいです。ちなみに死亡事故はかなり減っています。これはやっぱり車の性能、安全性能がかなり上がっているという証拠なんですね。まあでも残念ながら先ほど言いましたように遺族の方もたくさんいらっしゃるんですね。でも今の現状はそういうふうに、私も国土交通省のそういう、まあ、自動車事故救済の委員とかいろんなことしてますので、いろんなところで資料を見るんですけれども、そういう形になっています。で、障害がある、障害が残った人は1800から1900クローズと言ってるということは、年間ですよ。それだけの人数が増えてるということですよ。だから、死んでないけど怪我してるっていうやつですね。で、その怪我のレベルというのはまだまだわからない。全部がわからないということです。で、それプラス別の事故でなってる人もいるわけじゃないですか。ね、ただ、ものすごい人数がいるということですね。はい。そういうふうに人生を奪われてしまって、あるいは家族を奪われたり、っていう中でみんな生きてるんですね。はい。まぁ、ちょっと話はね、変わるんですけど、よく、事故で裁判の話ってあるじゃないですか、まあ、懲役刑が決まったりとかっていう、まあ、これは刑事裁判ですよね。民事っていうのがあるんですね。大体刑事裁判が終わったら民事裁判、これがですね3年かかったり10年かかったりしてるんですよ皆さん、ね、特にこれ大津遺族の方に多いんです。あるいは重度障害の人も多いんですけどね。ある例をお話しします。民事の場合は、代理人の弁護士が出てくるんですけど、ある被害者の方が、ご家族のことをこう言われたそうです。まあ、生きとってもあと3年でしょうから、いいんじゃないですかって言われるらしいですよ。あと、脳を損傷した人も、ご家族の方は、ああ、お宅の娘さんはくるくるパーだったんじゃろう。弁護士さんが言うんですよ。それで、心が折れるのを待った。それが、今の日本なんですね。事故で苦しんで、裁判でも苦しんでいるね。むちゃくちゃな状況というのが、私たちが知らないところで、たくさん起こってて、今それがすごく問題になったんですね。で、先般、自動車事故被害者を救済しようじゃないかということで、国会の方で動いて、いろんな議論が今されています。私の仲間たちも参考人で出たりとか、いろんなことしてますけど、やはりですね、共通認識としては、人生奪われたのに、なんでまだこんな苦しみを分かっちゃいけないんだというのが皆さんの共通の思いです。だから加害者も被害者も絶対幸せにならないっていうのがもう現実ですよね。だからそんな現実を目の前に表してはいけないんじゃないのかなっていうようなことはいつも思います。だからこそ私もこういう運動ができるんではないのかなというふうに思っています。私たちは諦めない、ね、自動車事故被害者の声を伝える、被害者の政策を考える、未来を支える、ね、これ写真は私アーチェリーをね車椅子でやってまして、これアメリカのラスベガスの大会にちょっと行った時の写真なんですけどね。アメリカ人なんて、フラットなんですよ、すごく。ね。的に当たっても僕手がたまないんですね。でも彼らは、あんな、全身タトゥーだらけの彼らが、あ、いいよ、取ったらやるよ。当たり前だろう、みたいな感じです。ね。こういう世界に早くなってほしいですね。はい。まあ、自動車事故被害者の声を伝えるというのを、まあ、先ほどお話をしました。私はこういうふうにですね、道路運送のお仕事に携わっている方々に、自動車事故被害者
の声として今行われていること、あるいは今苦しんでいる人たちの話っていうのをお話ししています。私は脊髄損傷者ですけど、私は脊髄損傷の話だけは一切しません。だって脳損傷をして苦しんでいる方々もいる、ね、それはご家族が苦しんでるんですよね。だってさっき言いましたように、自分の親のことも分かんなくなっている人たちを支えているのは親なんです。だからこの人たち、今から親亡き後、介護者亡き後という問題が出てくるわけです。自分で判断できないわけですから、彼らを支えるのはどうしたらいいのかということです。これ国がいろいろこう話してますけど、結論なんかないんです。例えば皆さんの子供さんがそういう障害を持ったときに、皆さんがもし何かあって死んだときにどうしますかという話なんですね。誰が面倒を見るんですか。今の国の政策は共助、地域で見てもらってくださいというのが今の現状です。でも皆さんの町内会で見てくれます。あるいは障害者施設がそれだけありますかね。ちなみに私、障害者施設に来られた、俺入れてもらおうと思ったらどれくらいかかるって聞いたら、いやー、4、5年待ちか、まだ行くかもしれませんって言われました。ということは入れないんですよね。だから共助という、地域で見てもらってくださいっていうのは現実的には難しいんですね。でもだから国はそれしかもう言わないんですね。ということはじゃあどうしますかっていうことを私たち自動車事故被害者は突きつけられたんですね。下手をすれば自分で施設を作ったらどうですかぐらいの勢いで言ってきますよ。なかなかそうはいかないでしょう。それだけに施設を運営できる力を持ってるか、財力があるか、そうじゃないわけですから、やっぱりそういうですね、現実があるんです。